もう一つ名言がございます。3000万ある生徒が買えばいいのね。 20A です。 20A でございます。もう一つ、リスナーさんにお酒やめて、まあトレーニングはしないんですかと言ったら、お酒はやめますと、2ヶ月後に。うん、お酒をやめれば勝てると思ってる節がありますね。はい、お酒をやめたら勝てると思ってる節がある。これが2つ目でございます。はい、お酒をやめたら勝てると、ちょっと思考回路がおかしいですよね。うん、ある意味ポジティブですよね。豆はぷよぷよだろうって、ぷよぷよっていうかね、もう痩せれない体なんですよ、本当に。腕細い、足細い、でお腹だけについちゃってるっていうのは、もう残念ながら脂肪が落ちにくいです。まあさ、ブルース・リーが言うように、豆は納豆ばっかり食べてるのに、なんで太ってるのか。納豆と一緒に炭水化物を多く取ってるからじゃないですか。絶対90超えてるよ、豆は。90超えてる、俺もそう思うんだけど、あの顔からすると。うん、だけどそうするともう10キロなんて絶対無理ですよ。うん、豆はカロリー高い。そうなんです、カロリー自体は高いんです。うん、だから例えばケトーシスとかにするんであれば豆だけでもいいかもしれないんですけど、実は豆にも炭水化物って入ってて、ケトーシスに向いてるって言えば、ケトーシスに入った状態からだったら有効ですね。うん、俺みたいに体重を自由に動かせるんであれば、ほんとね、いろいろ使えると思うんですけど、僕体重を7キロ前後は3、4日で上下できますんで。はい、増田さんおはようございます。お疲れ様です。はい、筋肉があるんで水を抜く作業をすれば、筋肉がほとんど水分あれしてるんで、マスティもそうだけど、マスティとか僕っていうのは筋肉が一応あるんで、水抜いちゃえば体重もう5キロから7キロは平気で調整できちゃうんですよ。変な運営ですよね、夏子さん、本当に。しかも向こうが豆寄りなのは分かってるわけじゃないですか。それこそ、まあそこだけですよ、そこだけ。うん、もうあとはもう何でもいいです。もう体重もね、歩み寄ってあげたんだからさ。そう、めちゃめちゃダイエットしても東京さん下っ腹は落ちないんですよ。しかも中途半端に、例えば豆山が140キロから、90キロに落としましたって言ってね、もう落としきんないと下っ腹残るじゃない。落としきっちゃえばもう全体的にまた上がってくるんですよ。全体的にですけど、残った脂肪のところに、要はリバウンドするときって残った脂肪のところに脂肪がつく。だから類は友を呼ぶんですよ。だから脂肪をちょっとでも残すとね、最後にお腹だけ残ったって言ってやめちゃうとお腹からついてくるんです、今度。だから減量で増減してると、どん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 お腹に溜まってきちゃうんですよ。わかります、このなんて言うんだろう、回路というか。そう、お腹が最後の最後に落ちるのを残しちゃうと、リバウンドするときにお腹からつくんで、ダイエット前よりもお腹がひどくなるということです。うん、そう、前みたいな生活すると背筋がない、歩かないとね。うん、歩いて胸張って歩くだけでも筋肉ってすごい使われるんで。そう、だから一度ね、もうとことん落としちゃうんですよ。タイソンの腰腹はガチ妊婦、ほんとそうですよね。トモロリは今日空手師範とぐちぐち飲み会、長くて読めないですよこれ、切れちゃってる。ギア4リバウンド豆山、そうそうそう、そんな感じでも参考になるでしょ。ほんとほんとそうなんですよ。だから理屈的に、だから脂肪って細胞ですから、その脂肪細胞に、脂肪細胞だと思ってください。脂肪が残ってるところを細胞じゃないんですけど、脂肪細胞だと思うと、そこ残ったところにまた脂肪がつき始めると。うん、豆は努力とかできない。うんね、ほんとガチでちょっと練習すればいいのにね。松田